これが月の差を見てもらったら分かる。これで、ここまではいいんですけど、相手のこの肩を見た方がいい。これ足はどうやっても平行にならないから、肩がこの一直線上に並んでれば、肩が肩をごめんなさい。めっちゃ気がし顔出しそう。